これをすることはものづくりにとっては非常に難しいですが、非常に高い価値があると思っていますので、諦めないでこの上海で知能製造を推し進めていきたいと思います。私はダイキン空調上海の総経理をしています乾ひろしです。上海に来て15年になります。上海の製造業は今は非常に厳しい時代を迎えていると思います。労務費の高騰、あるいは生産する場所も非常に少なくなっています。しかし我々はこのメイドイン上海にこだわって上海でさらに製造業を発展していきたいと考えています。上海のビジネス環境は規制緩和がかなり進んでいってますし、上海は非常に新しいものを取り入れていく力があると思いますので、まだまだビジネス環境は良くなり、チャンスも多いと思います。私はやっぱり中国政府、共産党が国民を統治する力は非常に高くて、よく考えていると思います。将来に向けてもやはり中国は国民も非常にたくさんいてますし、いろんな技術も政府の力と合わせてどんどん進歩していっているので、国際協力総力はまだまだ強くなると感じています。2006年に上海に来ました。そこから上海は非常に変化していると思います。街中はどんどんショッピングモールやマンションが立ち並び、生活も非常に便利になりました。共産党のメンバーは比べるとやはり一般の人よりかは賢いと思います。少し思慮深いところもあると感じています。やはり一番驚いたのは、私が病気になったりした時に部下のみんながいろんなメッセージとかで、ご飯は食べてますか、お医者さんに診てもらいましたかとか、いろんな関心を持っていろんな連絡をしてきてくれるのには非常に驚きました。日本ではこういったことはなかなか上司に対してこういう行為をすることは非常に少ないと思います。私は上海が好きです。我欲しい上海。